私の名前はひまわり。旦那と息子と愛犬の春と4人暮らし。すごく仲のいいママ友もいて、すごく楽しい毎日。友は一生の財産なんて言うけど本当だよね。私にはもったいないくらいの友達と家族で、こんな幸せがずっと続けばいいなーなんて思ってたんだけど、前住んでいた地域の友達からいきなり LINE が届いたんだ。久しぶりひまわりさん。お久しぶりですね。どうしたんですか？実は私2人目が生まれてるの。おめでとうございます。2人目が欲しいってまあ言ってましたもんね。そうなのよ。子供が生まれて数年すごく忙しかったの。だからあなたに自慢したくて。いくらでも自慢しちゃってください。子供って可愛いですもんね。写真を送ってくれたりしてもいいんですよ、この子の。いやよ、あなたみたいな人に写真見せたくない。え、私の可愛い息子をどうしてあなたみたいな汚い人間に見せないといけないの？私の子供は可愛いから他の人には見せたくないの。その気持ちすごくわかります。は？子供が生まれてすぐの時って特に敏感になっちゃいますよね。私の子が可愛いから自慢したい気持ち、自分だけでめでたい気持ち、その気持ちの葛藤で何とも言えない気持ちになることあります、あります。でも私はあなたには会わせたくないの。住んでる場所が遠いので確かに会わせるのは大変ですもんね。こっちに来るってなるとお子さんも長時間の移動が必要だし。そんな話をしてるんじゃなくて。え？私の旦那ね、すごくお金持ちなの。だから私の息子が仲良くするのはお金持ちの家の子供だって決まってる。だからあなたみたいな一般人とは仲良くさせたくない。何言ってるんですか？みんなただのチンパンジーなのに。は？あ、間違えた。一般人って言いたかったんです。一般人とか富裕層の子供とかそんなこと関係ありませんよ。子供同士だったら特にいろんな人と触れ合った方が。無理無理、あんたみたいな貧乏人とは仲良くできない。私って貧乏人だったんですか？一般庶民の家庭とは仲良くできないって言ってるの。私が今どこに住んでると思ってんの？それは知りませんけど。私が今住んでるのは高級タワーマンション。あなたが一生入ることもできないような豪華な部屋なのよ。それはすごいですね。旦那さんが仕事を頑張った結果ですね。おめでとうございます。あなたはどうせ汚いボロボロのアパートにでも住んでるんでしょ？かわいそうで涙が出そう。私は今戸建てに住んでワンちゃんもいるんですよ。今年中には仲のいいママさんがお隣に引っ越してくる予定で。かわいそうな人たち、戸建てにしか住めないなんて。え？だってそうでしょ、私はすごく高いマンションに住んでるのに、あなたたちはボロボロの戸建てって。ボロボロじゃないですよ。そんな人たちと息子を会わせることはできないわね。だから住んでる場所が遠いから無理じゃないですか。実はね、あなたの家の近くに引っ越すことになった。そうなんですか？今もすごく高いマンションなんだけど、それよりももっといいところ。あなたみたいな貧乏人は絶対に想像できないような家賃よ。すごいですね。近くになるならお子さん同士遊ばせたいですね。私の話聞いてる？ちゃんと聞いてますよ。息子と仲良くできるのか楽しみだな。どんな子なのか楽しみに待ってますね。ふん、そうね。見れば私の子供が選ばれた人間ってことはわかるでしょ。下唇を噛みしめて待つことね。下唇を噛んどけばいいんですか？やばいぐらいですね。今本当に噛むって言ってるわけじゃない。ああ、そうだったんですね。すみません。引っ越してくるのすごく楽しみに待ってますから。数ヶ月後。ちょっとちょっと、ふざけないでよ。ここの貧乏人たちは何？ひまわりさんみたいな貧乏人の周りには貧乏人しか寄ってこないのかしら。こんなところに引っ越してきたのは間違いだった。もうこっちには慣れましたか？わからないことがあったら聞いてくださいね。私のLINE見えてる？見えてなかったらやり取りできないじゃないですか。そうじゃなくて、ここは貧乏人どもの吐き溜めかって言ってんの。どいつもこいつもパッとしない貧乏人ばっかりでびっくりした。どこが貧乏人なんですか？見るからにお金に困ってそうじゃん。私なんか高級タワーマンションに住んでるっていうのに、私の子供と絶対に関わらせないで。何言ってるんですか？子供同士すごく仲良くなってるのに。今日だって遊ぶ約束をしてるんですよ。汚い手で私の子に触らないで。ちゃんと手洗いうがいしてるので綺麗ですよ。物理的な話じゃなくて。あ、でもあなたが遊ぶのってもしかして上の子？
そうですよ、年が近いので。上の子だったら別にいいか。え？上の子は全然可愛くなくて困ってるのよ。悪さばっかりして人に迷惑かけるし、それに比べて二人目はすごくいい子で夜泣きもほとんどなかったし、きっとこの子は私の言う通りに生きてくれる。子供はおもちゃじゃないんですよ。おもちゃじゃないけど親の言うことを聞くのは当たり前。上の子は生まれた時から可愛げがなくて困ってたの。そのまま預かってくれていいわよ、永遠にね。なんてひどいこと言うんですか。自分がお腹を痛めて産んだ子なのに。だからこそ私の思い通りに動いてくれないと。お腹を痛めて産んでやったのに恩知らずって最悪よ。産んでやったのにじゃなくて、自分が産みたくて授かったんでしょ。うるさい、貧乏人は口答えするな。私は選ばれた人間なの。毎月10万もするタワマンに住んでるんだから、貧乏人はかわいそう。え、そんなに安いところに住んでるんですか。え、あ、すみません。そうか、別に安いわけじゃないか。私の家賃安いって言った。すみません、私の感覚がおかしかったみたいです。高級タワマンって言うからてっきりもっと高いものだと。十分高いでしょ、貧乏人には手が届かないくらい。私の友達のママさんにタワマン住んでる人がいて、その人はもっと高かったから。次、そんな人がいるなら見てみたいものだわ。あなたたちみたいな貧乏人じゃなくてそっちと仲良くしたい。あなたみたいにお金で人を差別する人とは仲良くなりません。そんなのわかんないでしょ、あんたが思い込んでるだけ。お金持ちはお金持ち同士じゃないと会話が成り立たない。そんなことありません。なるみさんは私といつも仲良くしてくれてます。ふーん、なるみさんって言うんだ。グループラインにいたいた、連絡してみよう。ちょっと迷惑かけないでください。なるみと君のライン。あなたすごいいい家に住んでるみたいね。私と友達になりましょう。お断り。は？私の友達を貧乏人だなんだって散々侮辱したみたいね。それに住んでるところとかお給料でマウント取る人嫌いだし。侮辱したわけじゃなくて事実を教えてあげたの。あなたすごいいいところに住んでるみたいだから友達になれそう。私はそう思えないからごめんね。とりあえず今度食事でも行かない？それか家に私を招待して。仲のいいママさん以外は招待しないから無理。それに自分は高級タワマンに住んでるって言ってるけど、ひまわりの家賃と変わらないよ。え？というかひまわりの方が高い。どういうこと？戸建てでそれなりの広さもあるから家賃は高いんだよ。でもほら、ひまわりって愛嬌があるでしょ。それのおかげでなんかいろいろ割引してもらったみたいで、今家賃すごく安く抑えてる。あんな人初めて見たよ。さすがひまわりって感じ。何それ、そんないい家に住んでるの？戸建ての家賃って意外と10万超えるよ。そんなことも知らないって世間知らずなの？なんかさっきから態度悪いわね。私あなた嫌い。私もあなた嫌い。もういいわ、やっぱり仲良くしてあげない。私の子供と絶対に関わらないで。あなたのそれも嫌い。ん？お兄ちゃんは可愛がらず弟だけを溺愛するなんて。だって私の息子が可愛いんだもん。お兄ちゃんもあなたの息子でしょ。言うこと聞かないし夜泣きもうるさかった。夜泣きするかどうかなんて個人差だし、それは今後の性格にどう影響するか関係ない。うるさいわね、他人のことに首を突っ込むな。あなたがいきなり LINE してきたんでしょ。上のお兄ちゃんはいらないからあげるわ。なるみさんかひまわりさんが面倒を見て。ほんとどこまでも最低だね。勝手に言ってろ。実は私今ひまわりの家にいるんだけど、ちょっと面白いことになってきたよ。それって君とひまわりと太陽のライン。なんで意地悪するんだよ。は？ちょっと太陽、弟ばっかり可愛がって兄ちゃんは我慢しろっておかしいだろ。なんなのこのクソ生意気なガキ。私の可愛いプリティ太陽です。やっぱり貧乏人のガキは教養もないのね。子供にガキっていうやつはろくなやつがいないんだぞ。うるさいわね、私はちゃんと可愛がってあげてる。けどなんかお父さんがいない時はご飯が準備されてないって。悪いことしてないのに家の外に締め出されたりもするって言ってたぞ。そんな最低なことをしてたんですか。家庭にはそれぞれのルールがあるの。お子ちゃまの僕にはまだわからないかしら。お母さんもお父さんもそんなことしない。俺が悪いことしたら怒られるけど、それ以外の時は目いっぱい褒めてくれる。太陽かわいい、最高、素敵。たまにちょっと恥ずかしい時あるけど、いっぱい褒められると嬉しいんだ。だからもっといっぱい褒めてやってくれよ。
褒められるようなことが何もないからダメなの。そんなことありません。いろんなところに目を向けてあげれば。俺なんかダンゴムシいっぱい捕まえられたねって褒めてくれる。ダンゴムシ汚い。いっぱい泥んこになって帰ってきた時もいっぱい楽しく遊べて偉いねって。どんなに泥がついててもその過程を想像したら愛らしい。服なんかいくらでも汚して遊んじゃってたいよ。そうやっていっぱい褒めてくれるんだ。知らないわよ。あんたたち家族うざいから黙って。じゃあもういい。分かったなら黙ってなさい。お父さんに言う。は？お母さんの方が分かってくれないならお父さんに相談だ。ちょ、ま、連絡しときました。話を聞いてびっくりしてましたよ。旦那さん単身赴任中だったんですね。まさかお家にいらっしゃらないとは。勝手なことするな。俺の友達をいじめるやつは絶対に許さないからな。いらないいらない、そんな子供もういらない。帰ってくるな。なんてひどいことを。かっこよかったよ太陽くん。ゆり、こら、だから呼び捨てしないって言ってるでしょ。でも呼びやすいようにいいですよ太陽くん。よく頑張りました。あとは任せてください。じゃあ勇気とサッカーしてくる。もう帰ってこなくていいからね。勇気なんか知らない。またそんなこと言って。あなた好き勝手やってくれましたね。え、私のなるみさんに LINE をして迷惑をかけ、かわいいかわいい太陽くんを傷つけ、勇気くんも傷つけた。絶対に許しません。なんなのよ、次から次へとママ友が首を突っ込んできやがって。関係ないでしょ。ゆりはなるみさんのことが大好きで、なるみさんに関わった人のことを調べ尽くします。だからなるみさんのことで無関係なんてことはないんですよ。それに太陽くんは私の友達でもありますから。かっこよく勇敢な太陽くんでしょ。でしょ、私の息子最高でしょ。だからって私の息子狙わないでね。私には心に決めた旦那がいますから。私も旦那がいるけど、もし旦那がいなかったら太陽と結婚してたかも。あ、でも旦那と結婚してなかったら太陽がいなくて、もういいわ。旦那にチクったこと絶対に許さない。今のうちに適当な嘘を考えて。あなたがやってきていた悪行は全部写真と動画で残っています。旦那様にも渡していますので言い逃れはできません。え、ちなみにあなたが外に放り出した時は私が保護しています。二人で屋台のたこ焼きを食べたことを今でも思い出します。今はお花火で屋台が。それって一歩間違えれば変質者じゃない。そんなことはありません。というか私もゆりとたこ焼き食べたい。来週みんなでお花見に行くじゃないですか。あ、そっか。綿飴も食べたいし、金魚すくいとかあるのかな。証拠の動画や写真。生まれたばかりの子供ばっかり可愛がって、お兄ちゃんの扱いは存在。そんなことをしたら旦那様はどう思うでしょうね。あなたたちには関係ないでしょ。そう思うならなるみさんに絡まないでください。あとひまわりにも。私？こんなアンポンタンでもなるみさんの友達ですから。アンポンタンが悲しむとなるみさんが悲しむんです。そうだそうだ。旦那から連絡が来た。今から家に帰るから話し合おうって。どうしよう、あの感じめっちゃ怒ってる。離婚は免れません。そしてあなたにはさらなる地獄を。絶対にこの子だけは渡さないから。離婚して勇気は押し付けてやる。あなたが上の子を愛せない理由は不倫してできた子供かもしれないからですよね。なんでそれを。どこまでも最低のクズですね。でも心配しないでください。上の子もしっかりと旦那様の子供です。なんだそうだったの。じゃあもう少し可愛がってあげてもよかったかな。まあ可愛げがないのは事実だけど。不倫してたこと旦那さんに伝えてますからね。なんで全部言っちゃうのよ。ありえない。ありえないのはあなたの方です。さっさと地獄に落ちろゴミ虫。汚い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 汚物。やっちゃって。もうこいつはダメだ。あんたたちなんて大嫌いよ。その後、キミさんのお子さんへの態度と不倫が原因ですぐ離婚。離婚するときに絶対にこの子だけは渡さないってキミさんは言い張ったみたい。不倫の証拠は揃ったから慰謝料と養育費を払うことは決まったみたいだけど、下の子だけは絶対に譲らなかったみたい。もし何か変なことをしたらすぐに旦那さんが引き取るとの約束のもと離婚が決定。ゆうきくんはお父さんからの愛情を独り占めできてすごく嬉しそうだった。でもあのあとキミさんはお金の余裕がなくて自分の子供に八つ当たり。
怒鳴ってる声が近所に聞こえて警察まで呼ばれたみたい。そのせいで結局下のお子さんとも離れ離れになって、お子さんは旦那さんの元に。ゆうきくんと喧嘩するかもって思ってたんだけど、今はいいお兄ちゃんなんだってさ。俺が弟を守るんだ、太陽くんみたいに俺もこいつを守ってあげるんだって可愛くてしょうがなかった。それを聞いてたひまわりが半泣きで、うん、わかるわかる、太陽かっこいいもんねって親ばかになっちゃうのはやっぱりどこの家庭も一緒だな。キミさんはユリが連れて行き、穴という穴から血を吹き出。なんでもない。最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録、高評価をお願いします。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。